2月15日札幌パークホテルで北海道のワイナリーが一堂に会するイベントが開催。北海道産ワインを盛り上げようとワイナリーが実に20社以上、500人にも及ぶワインラバーたちが集まりました。北海道の夜市についてはなんですけれども、特に寒暖の差が激しい土地ですので、ブドウの、色の熟しですとか酸味の宿り具合ですとか、北海道の中でも特に顕著に現れる土地なのかなというふうに思っております。自分たちで作ったものをお客様に直接飲んでいただいて、直接お声いただくっていうのと、北海道産の美味しい料理と合わせてもらうっていうのが、で一番美味しく飲んでもらえる環境で飲んでもらうっていうのが一番かなと思っています。このイベントでは普段関わりのない生産者とお客さんが直接話すことができます。普段何気なく飲んでるのと違って説明を受けることによって、こういうところでできてとか、こういう味わいがあってっていうのを知ったことによって、より勉強にもなりましたし、美味しかったです。こちらのお客さんはなんと東京から。すごくクオリティが高くって、食事にも合いますし、今ワイナリーも増えてるので素晴らしいと思います。全国から注目される北海道産ワイン、そのムーブメントの立役者の一人、阿部沙織さん。北海道内のワイナリーを紹介する著書も出版する彼女から、今のワイン文化の成り立ちを聞きました。池田町の十勝ワインが日本で初めて自治体ワイナリーとしてワイン醸造をこう研究室として始められまして、その後1972年富良野ワインが同じく北海道内で自治体ワイナリー2番手として開設いたしました。で、小樽の北海道ワイン、函館ワイン、余市ワインという、この5社がですね、やはりこれまでの北海道でのワイン作りの歴史を築いてきた作り手のメーカー様だと思います。はい、中でも余市町で作られるワインは国際的な評価も高く、ワインラバーも注目しています。特に余市は、ワイン専用品種であるピノノワールというですね、代表的な品種をこういち早く手掛けた作り手の方がいらっしゃるエリアですので、やはりその余市自体の、いわゆる果樹栽培のポテンシャルというのは非常に大きいと思います。広大な自然が広がる北海道、近年ではワイナリー数の増加や気候変動の影響などでブドウの産地として脚光を浴びています。中でも余市で作られるドメーヌ高彦は、世界一に輝いたレストランのワインリストにも日本で初めて採用され、入手困難なワインとしてワインラバーたちに一目置かれています。この番組では道内のワイナリーを訪ね歩く生粋のワインラバーとともに、北海道産ワインの魅力に迫ります。今回訪れたのは余市駅のすぐ目の前にある角戸徳島屋。旬の料理に合わせた北海道内の希少なワインが飲めるとあって、ワインラバーが足しげく通うお店です。そんな角戸徳島屋でワインラバーの阿部さんをプレゼンターに、美味しいワインを飲みながら北海道のワインについて語ります。最初のワインは余市が誇るドメーヌ高彦。フランスのブルゴーニュで多く栽培されるピノノワールという品種のみで作られたワインです。曽我高彦さんのフラッグシップワインともいえる7つ盛りピノノワール、今日は2020年をご用意いただいております。非常にこう
雑味を兼ね備えていますけれども、エレガンスな繊細さが溢れ出ている、そのような味わいを感じます。すごく長くこうゆっくりと香り続けますね。そうですね、やはりこう七つ森というね、かつて七つの果物が栽培されていた森で栽培されているこのピノノワールということでですね、この森の香りが非常に伝わってくるような。幻のワインと評されるドメーヌ高彦、曽我さんが目指すワイン作りとは。やはり僕たちの食としてのアイデンティティを表現するには、うまみって本当に素晴らしい言葉が日本語として存在していて、世界共通語で存在している、お出汁もそうですよね。それをワインでアピールすることが、うちの一つの個性であり、それは突破口じゃないですけど、意外にその突破口が世界に通じるのかなっていう中で今トライしてもらって、意外に世界が反応してくれてる傾向はすごくひしひしと今感じてますよね。旨味を大切にしているドメーヌ高彦、各都徳島屋ではワインを引き立たせる和食とのマリアージュを楽しむことができます。香りがいいですね。はい、いいですよね。口の中で一層こうワインの香りですとか旨味が広がる余韻が長く続きますね。そうなんですね。飲んだ後もすごく広がりますよね。そうですね。美味しい。土瓶蒸しって、なんかその油粉の旨味とか出ますし、でもちろんお出汁にも出汁感とか出て、で高彦さんよくおっしゃるように旨味感とか出汁感とかっておっしゃってて、まさしくこうピタッと寄り添う感じかなと思います。希少なドメーヌ高彦、各都徳島屋で飲めるようになった理由は、ご縁はその高彦さんがいらっしゃった余市町にいらっしゃった時ぐらいからお付き合いはあったんですけれども、なかなかにやはり自分たちでその安定的に入手できるようなものではなく、コロナが始まった春ぐらいに高彦さんから連絡があって心配してくださったと思うんです。でそれでその大変ですかっていう感じでお電話いただいて、もう大変ですよって言ったら、みんなに声かけするから少量ずつの提供になるかもしれないけれども置いてみてはどうですかっていうふうにご提案いただいて、で今現在至ってはもう本当に多くの方々がいらしてくださるようになったので、高彦さんはじめその余市のドメーヌさんとかにはもう感謝しかないですね。はい、本当にこのドメーヌ高彦さんのワインの影響力の大きさというか、引きつける力を感じますよね。はいはい、そうですね。このようにですね、ドメーヌ高彦さんのワイン作りにこう魅了されて多くの作り手が集まってきているこの余市町、新しい作り手がですね、独立をされてまた新しいワイナリーを立ち上げ、そして新しいワインを作り上げております。北海道産ワインの魅力に迫るラブワイン北海道、ドメーヌ高彦に刺激を受け、余市で新たなワインの作り手が増えています。ドメーヌ門山中敦夫さんは先ほど曽我高彦さんのピノノワール、テイスティングいただきましたけれども、その曽我高彦さんのもとで2014年から2年間研修をされまして、その後2016年にご自身のワイナリーを開設されたんですよね。はい、茨城県出身の山中さんが北海道でワイン作りを始めた理由とは。自分はスノーボードをしておりまして、北海道に来て、滑った時にこれはもう永住しなくちゃいけないなという思いに至りまして、
まあ、インストラクターとして働き始めたんですけども、スキーのインストラクターの先生たちは春から秋は農家をやってる方が多くてですね、季節労働に憧れまして、そこから農業にこう興味が湧きまして、まあ、たまたまソムリエって資格も取ったのもあってですね、こうワインの道の方にこう行ったという形ですね。やはりそのドメール・モンさんのワインの特徴といいますと、はい、いやまずはこのお色味を見てください。これは、うん、あのピノグリという品種が原料になっておりますけれども、はい、白ワイン用の品種なんですね、はい。まあ、ピノグリのグリっていうのが英語でグレーっていう意味なので、はいはい、ちょっともともと色がある品種になってますね、はい。このピノグリ一品種にこだわって自社の畑では栽培をされてるんですよね。そうですね、はいはい、ピノグリのみを栽培しております。はい、蘇我さんの七つ森にすごくやっぱり影響を受けまして、日本らしいワイン、まあ、繊細で複雑で旨味があって余韻があるっていうのを蘇我さんピノノワールでやっていたので、自分は似た品種で、まあ、クローン、あの遺伝子がちょっと近い品種なので、そこでまあピノグリで七つ森っていうのを表現したいなっていうところで、はい、この品種を選びました。ドメーヌ・モンのワイン作りについて師匠である蘇我さんは、多種多様のものに、手を出そうっていうよりは、まあ、例えばピノグリっていう一つのものの一点突破で、やはりそれで、ブランディングしていこうという意味で、やはり非常に分かりやすいと思うし、で実際素晴らしいワインですよね。まあ、僕たちに飲んでみても個性がある、世界で山田さんのワインと同じようなピノグリのワインがあるのかというと本当にないんですよね。探しても見つけられないと多分思いますよね。だからやはりそういう個性をしっかりと表現できてきている。蘇我さんも認めるドメーヌ・モンのワイン、どんぐりをテイスティング。先ほどの、ね、高彦さんのピノノワールもそうですけれども、すごくこう自然の森の香りというんですかね、複雑な香り味わいにつながっているのかもしれないですけれども、森の香りがすごく共通項かなと感じます。そうですね、やっぱり日本って雨の降る国で、こう世界のワインにこう果実味とかでは勝てないって言われてきた中で、こう雨が降るからこそ表現できる味わいっていうのが、蘇我さんが追い求めてた味わいで、まあ、香りとかもそうなんですけども、まあ、そういうのにこうやっぱり近づきたいなっていう思いはありますね、はい。森の複雑さを感じるどんぐりと合わせる料理は、旨味がこうふわっとグラスの中に香りとともに広がりまして、もしかするとどういう食べ合わせになるのかなと、ちょっと私自身、うん、ニシンとワインでなかなか一緒に、ね、うん、イメージができなかったんですけれども、すごくこう旨味がこうギュッと凝縮して口の中で広がる感じでございました。山中さんの、どんぐりに関してはとても複雑で、でふくよかな深みがありますので、ニシンの持つその油の複雑味の味がどんぐりととてもよく合うと思います。では山中さん、作り手さんとしての目線でこのマリアージュはいかがですか？ちょっと山椒が効いているところがこのピノグリにある山椒っぽさとすごくマッチしてまして、はい、とても美味しいです。うちのこのピノグリに関しては全房発酵って言って房ごと全部、はい、発酵させてますので、房の香りが少しこうワインに溶け込んで、スパイシーさっていうのが少し表現できてるのかなっていうところで、山椒っぽさとかが入るとよりペアリングで美味しくいただけるのかなと思います。はい、すごく引き立て合う感じでしたよね。はい、山中さん、作り手さんにとってこの余市という土地の魅力はどんな風に感じていらっしゃいますか？先代の農家さんたちが積み上げてきたこの果樹の産地の安心感というか、ここで
ワイン用ブドウを栽培すれば間違いないんじゃないかっていう、新規就農者にとってはそういうところはやっぱり、そういう歴史が結構こう安心感につながるっていうところはあると思います。はい、この土地でこれから先ドメーヌモンさんとしてどんな展望を描かれますか？まあ、やっぱり日本らしくて北海道らしい、そしてまあ余市ドメーヌモンらしいっていう、そこでしか表現できないワインっていうのをこう表現して、日本の方だったり世界から旅行してきてくれる方だったりにこう楽しんでいただけたらなと思っております。はい、今日は改めてこのような各都徳島屋様のお料理といただきましたけれども、やはりそのピノグリオンリーの、いわゆる原料でここまでの厚みと香りとふくよかさというワインというのは非常に他の世界を見てもないのではないかなと、大変改めて美味しく感激いたしました。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。北海道産ワインの魅力に迫るラブワイン北海道、美味しいワインを旬の料理とともにいただきます。続いては門学谷ワイナリーの木原さんにお越しいただいています。門学谷ワイナリー、2011年に木原さんはこちらの余市の上りエリアで、ワイン作りを決められて、2018年にご自身のワイナリーを開設されております。東京で勤めていたという木原さん、余市でワイン作りを始めた理由は、一つ のスタートのきっかけがですね、小学校 の頃に北海道の大自然と生き物を生き生きと描かれているテレビ番組を見たのがきっかけで、北海道に対する、憧れを抱いた、そこが、一つの大きなきっかけですね。でそこから、北海道で田舎暮らしをしたいっていうふうに思って、いろんなご縁が重なり今に至ってます。木原さんの特徴といいますと、やはりこれまでドメーヌ高彦さんでありドメーヌモンさんは、ピノノワール、ピノグリといった単一の品種で、ワインを醸造していらっしゃいますけれども、木原さんは自社の複数の品種を一つのタンクに入れて、発酵させるというフィールドブレンド、こだわっていらっしゃるのが特徴の一つかと思いますけれども、はい、なぜそこにこだわりを持たれたのでしょうか？一つ大きなのは、土地の個性を表現する一つの形として非常に、可能性がある方法なのかなというふうに思ったことが一つの大きな理由ですね。自分はその子どもの時から、料理だとか、水彩画がすごい好きで、で振り返ってみると、その何かその要素と要素を組み合わせて表現するっていうのが子供の時から好きでして、このワインを作るっていうことになった時、そういうフィールドブレンドの複数品種を使った作り方であれば、自分の持ち味を生かしながら楽しくワイン作りができるんじゃないのかなっていうことで、はい、取り組んでます。7品種をブレンドした門学谷ワイナリー、トチオテイスティング。香りは非常にふくよかで、味わいにもいろいろな、やはりその品種の要素の複雑味が感じられますけれども、まさにこの余韻ですっきりとエレガンスにまとまるというんでしょうかね、このバランス感覚が非常に魅力的なフィールドブレンドの要素かなとも感じました。突出したその香りっていうのは逆に感じづらいのかもしれないんですけども、香り一つ一つはすごい複雑で、優しい感じの香りがもしかしたらその複数品種からっていうところにつながってるのかもしれないですね。そんな門学谷ワイナリー、土地に合わせる料理は、刺身はまずどちらからいただくのがいいでしょうか？以前木原さんと京都で
イベントに出させていただいた時に皆さんから木原さんのワインとホタテの相性がとてもいいっていう声をいただきましたので、お刺身ホタテにはやっぱり木原さんのワインっていう感じで合わさせていただいてます。ワインもやや甘みを感じますでしょうかね。そうですね、はい、ホタテの甘みとワインの甘みが非常にこうボリューミーな味わいになりますね。曽我さんが考える門楽谷ワイナリーの魅力とは。本来は単品単品でこうワインを別々に作って、まあ、ブレンドしてって、構築していくんですけど、多分木原さんの場合はもうワインを作る前に、まあ、フィールドブレンドじゃないですけどね、混ぜてしまって発酵させてしまったりとか、まあ普通ではない考え方、やり方含めてやはり彼らの個性っていうものをやはり最大限発揮して、僕たちと同様やはり野生酵母を使いながら、優しいワインを作り上げているので、やはりそれも、まあ、僕はすごく大切なのはやっぱり個性ですね。で木原さんのワインを飲むと、まあ、不思議なんですけどすごくシャンパーニュのようなワインのストラクチャー含めて味わいがあって、といってスティルであってでバランスがいいっていう、やはり面白さがあるで美味しいっていう意味ではやはりこれから十分世界でも勝負できる。やはり作り手さんにとっても与一というのは魅力のある土地ですか？そうですね、ドメイヌ高彦曽我さんをはじめ皆さんその諸先輩方が非常にその産地を育成していこうという非常にその教育的な視点、大きな視野に立たれている先輩方が多くて、そこがまあこの地域の一つの最大の魅力かなとは思いますね。地域のものを使って料理を作るにあたり、地域で作られたお酒と合わないわけがないという信念のもと、ずっと置けたらいいなと思ってたワインが徐々に置けるようになって、でそれをお客様が楽しんでいただける、で作り手さんたちにも喜んでいただけるような、そんな料理とワインという形をこれからも目指していきたいなと思っております。北海道産ワインの魅力に迫るラブワイン北海道。ピノノワールのみを使ったワインで与一から世界に勝負を仕掛けたドメイヌ高彦。その偉大な師匠に影響を受けた新たな作り手たちが日本のワインを盛り上げています。阿部さん、今日は作り手の皆さんにもお越しいただいてお話を伺いながら味わってきましたけれども、はい、改めていかがでしたか？そうですね、1963年から北海道では本格的なワイン醸造が、十勝ワインでスタートいたしまして、2000年洞爺湖町月浦ワイナリーが開設するまではわずか8軒だった北海道内のワイナリーが今約8倍の64軒にもなっているという、その原動力の一つがこの与一町のやっぱりこう生産者が集積するワイン産地化に向かう動きかと改めて今日皆様のお話をお伺いをしまして感じました、はい、本当に私たち消費者もいろんなものを味わいながらその土地らしさを感じられるってすごく魅力的ですね。それぞれのやっぱり作り手の方にはストーリーが満ち溢れているなと今日お話をお伺いして、改めてやっぱりこうストーリーをお伺いしてまた味わうワインお食事というのはですね、やはり我々ワインラバーにはたまらない、やはりそういった楽しみ方の一つになるかなと思いました。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。今や世界中から脚光を浴びる北海道産ワイン、日本の風土や個性を最大限に表現するワインがここ与一町にありました。和食とのペアリングが一つの食文化になる可能性を秘めているのかもしれません。